新型コロナウイルス対策で東京都が打ち出した休業要請に対する感染拡大防止協力金などについて都に3万件近くの相談が寄せられていることが分かりました。都は休業などに応じた事業者に支給する協力金などについて相談を受けるコールセンターを設置していますが、これまでに2万8000件以上の相談があったことが分かりました。昨日は電話が9000件近くに達するなど相談が増えていることから、今後スタッフを100人以上に増やすということです。協力金は1店舗のみだと50万円、2店舗以上の場合は100万円で、来月上旬から支給を始める予定です。